こんにちは、オーケストラストーリーコンサートの小説を書かせていただきました藤野香織です。この小説はこちらのロームシアターの劇場を見学させていただいた時に4階の客席があまりにも高くて驚いたことから発想して書きました。で高いところに住んでいる幼い女の子の姉妹を書きたいなと思って書いているうちに、童話の眠り姫のことを思いまして、それに少し発想を得たような小説になりました。つけていただく曲をいくつか聴かせていただいたんですが、小説は現代劇というかやや近未来劇になっているんですけれども、そこにこういうクラシックの重厚な曲を合わせていただくというのが私にとってはとても新鮮ですごく面白かったので、公演をすごく楽しみにしています。どうぞよろしくお願いします。